見て、面白い形の木がある。もだったりするかもしんねえから怖えな。伝説の果実、三三一軸ですもん。何？三三一軸ってひょっとしてすっげえうまいのか？そりゃあもうほっぺがずっと地面にめり込むくらい美味ですもん。ってありゃ、どうした？虫でもついてたか？ダメですもん、これまだ熟れてないから食べられませんもん。マジかよ。今食べたらその苦さに悶絶死しますもん。結構うまそうに見えるけどな。三三一軸は実が黄色になってから食べられるようになるまで1年かかりますもん。そんなに？あ、じゃあ無理か。無ね。いいじゃない、また来年ここに来れば。伝説なんでしょ、食べなきゃ損だって。チェッ、そうすっかな。ミオさん、来年は？うん、私は無理かもしれないけど。重い。みんなは食べられるでしょ。なんで無理なん？あ、お前そういうことさらっと言うなよな。変な罪悪感抱くじゃねえか。ごめんごめん、気にしないで。気にしないでって、めちゃくちゃ気にするっての。なあ、どうしてそこまで割り切れるんだ？割り切れるって？割り切ってなんかいないよ。それなりに焦ってる。見えねえけどな。もしそう見えるなら、今のこの命は私のじゃないからかも。どういうこと？もらった命なんだ、親友に。本当はあの時、死ぬのは私の方だった。この子か。今は自分じゃなく彼女の時間を生きている。だからかな。ふーん、なんだか私らみたいだな。知ってる、インタリンクするときに一瞬見えるから。炎と瓦礫と叫んでるランツ。ノアのやつか。もし、もしだぜ、その親友がヨランみたいに現れたら。敵として？敵として。やっぱりランツみたいに聞いちゃうかな、なんでって。やっぱ聞くよな。うん、なんで私に命をくれたの、なんで雅の方が長く生きられたのに、なんであの時。雅って言うんだ。割り、結構あれだったんだな。なんだろう、前はこんなじゃなかったのに。ありがとう。その後ね、
受け入れる現実を。答えが何であっても。後ろは振り返らない。相方が前ばかり見て走ってくんだもの。私が後ろに行くわけにはいかないでしょ。相方かもうそんなんなんだな。ん？あいつはどう思ってんだろうな。地味にノア君の脳内はよくわかんねえんだよな。まだ食材がありそうだよ。さあ早く探しに行こう。食料いっぱいですもん。さてこれで食料はなんとかなったな。うん、しばらくは大丈夫そうだね。また来たか。どうしたミオ。ボレアリスじゃね？敵か。ボレアリス？お。さっきの笛の音とかで気づいたか。すまん、助かった。生きててよかったわお前。なんであんたがこんなところへ。キャッスルに行ったんじゃなかったのか。あ、行ったともさ。行った結果がこれさ。何があったんだ。さあようやくあの跡が見れるな。なぜです、女王陛下。なぜ我々のコロニー4が。お前たちはウロボロスと接触した。いわば汚染対象の除去だ。汚染。俺らが汚染されたって言うんですかい。違うのか。命の日時計の加護から外れたお前たちはもはや命のやり取りをする必要はない。戦わざる者生きるべからず、それが我が国の掟であり真理なのですよ、エセル。女王陛下。がこのまま問答無用で除去されては口惜しかろう。そこで機械をやろうと思う。機械とは。ウロボロスの抜殺。ノアたちを、この私が。もちろん厄介な相手であることは重々承知している。一人でやれなどと言うつもりはない。ぐおー、カムナビまで来やがった。カムナビ。なぜお前がここに。エセル。なんで敵であるカムナビがここに。つうかこっち側のキャッスルだぞ。余興だよ、余興。命の日時計から解放された者に対してメビウスの瞳は効力を持たない。今一度その支配下に置くには再生させるしかない。それでは面白くない。死生観すら凌駕する実力を持ったお二人、期待してますね。エセル、カムナビ。そこまで強かったかお前ら。お前らもなんかインタリンクして仲間になってくれよ、頼むよ。でもなんかよくわかんないアイテムがないと無理なんだよな、確か。あの卵みたいなやつ、もう忘れかけてるけど。軍の女たちには新たな鉄巨神が与えられた。わあ。ウロボロスを抹殺するために作られたやつだ。調整には今しばらくかかる。だが軍務長は必ずお前らを抹殺しにやってくる。本当なのか、それは。だからここに来たんだ、知らせるために。お前らの大体の位置は
奴らから聞かされていたからな。そこまでしてくれるのか、この人は。いい人だよ。これはキャッスルの図面だ。鉄巨神の調整の際、隙を見て入手した。アナイアレイターの構造図も記されている。これを持ってコロニー4へと戻れ。軍務長、それってどこにいたって狙われるのなら、いずれ破壊する手段くらいは確保しておきたい。違うか？ですが、それじゃキャッスルに。それとノアたちだが、もし出会ったなら伝えてくれ。私は本気だと。そしてこの件に一切関わることなく本懐を遂げろと。軍務長、よう抜け出せたな。十分有能と言えるね。まあ逃がしてもらえただけだけどさ。問題はこの後どこ行くかなんだが。本気なんだ。なのに本懐を遂げろだなんて。軍務長ってな、そういうお人だからな。あんたが逃げ出してきて、エセルは大丈夫なのか？なに、増票一人消えたところで何とも思わねえだろうさ。え、だってさっきの傷。ええ、さっきの、あれは途中で崖から落っこちた。暗かったもんでな。何笑ってんねん。なんだよそれ。まあとにかくお前らが心配することはね、これは俺らの問題だ。お前らは本来の目的を達成しろ。ボレアリス、たくよ、なんで軍務長がお前らをやらなきゃならねえ。なんで敵であるカムナビがあそこにいる。どうにも合点がいかねえことだらけだ。だから俺は戻る。みんな、お前らは急いでこのエリアを抜けろ。調整が完了するまでにはまだ間はある。お前らの足なら。聞いてしまった以上、それは無理だな。私も同じ。ミオちゃん、この前見たあの光、あれがアナイアレイターのものであるのなら、たとえ私たちが目的を達成できたとして、犠牲の上に成り立った命に何の価値があるの？そんな命、悲しすぎるよ。ミオちゃん。ミオ。ボレアリス、キャッスルの図面、送ってもらえないか？まさかのキャッスル攻略行くか、これ。お前、まさか。元はといえば、コロニー4の日時計を破壊したのは、俺たちだ。だがあれはどうあれ、今の状況の責任の一端は俺たちにある。だから俺たちがそのアナイアレイターとやらを破壊する。いいよな？マジか。俺は別に構わねえが。私も。君たちには世話になった。恩義みたいなものさ。仕方ないもん。お前たちだけじゃ心配だから付き合ってやるもん。戦うなら一流の料理人が必要ですもん。後ろは振り返らない。相方が前ばかり見て走ってくんだもの。私が後ろに行くわけにはいかないでしょ。
く。しゃあねえな。回復薬なしでキャッスルに踏み込むとかありえねえだろう。よろしくお願いします。お前らすまねえ。さて目標が決まったな。俺はコロニー4へと戻り、万が一の事態に備える。一人で行けるんか。ああ、任せてくれ。しかし相手はキャッスルだ。近づいたら攻撃される恐れがある。どうする。慎重に行動すればなんとかなると思う。わあ、ひどけ、すごい。そういや、お前毎年送り人の研修だかなんだかで言ってたもんな、キャッスル。なるほど、黒い霧か。それもかなり多い。特に今の時期は辺り一帯に立ち込めている。地の領域の谷の洞窟で見つからなかったろ。だからなんとかなる。多分霧が立ち込めているのは朗報として、消滅現象の危険性は、この前体温に教えてもらうまで気にも留めてなかったけど、これが不思議と起きたことがないか、うん、本当か。理由は分からない。キャッスルの裏手、湖畔に面した一帯はエーテル採取場になっているんだ。そこで取られたエーテルが物資搬入口からキャッスルの中へと運び込まれている。そっから忍び込むって。帰り道考えないといけねえな。人は乗っていない。衛兵の目を盗んでコンテナまでたどり着ければキャッスルの中へと入れる。外の衛兵はそれで買わせるとして、中に入ったらどうやって進むの。体温、霧の時コロニー4の兵士の索敵範囲はどのくらいだった。感触としてはだいたい15メートルくらいだったかな。うん、ここ兵員待機区画にキャッスルの外角に出られる整備用ハッチがある。ここを抜けて外縁部を伝っていけばアナイアレーターの基部まで行けるはずだ。外なら衛兵に見つかる確率も減るもんな。そう簡単にはいかんやろうな。一つ懸念がある。キャッスルは女王のお膝元だ。もし執政官に見つかったら、その時は戦うしかないだろうな。一応タイルがないわけじゃない。これだ。ケベスでは成人の儀の後、送られた者が身につけていたものを水に乗せて流す流水の儀というものがある。その時使われるのがこの水路。ほう、これはそのままキャッスルの外の湖までつながっている。なるほど。アナイアレーターの脇にあるハッチを開け、水路の流れに乗って湖に出られれば。また水かよ。なんか逃げるとき毎度水に飛び込んでねえか。羽濡らしたくないんだけど。毎度ってこの間の1回だけだろ。まあ戦わないに越したことはないさ。無理やろな。出会わないことを祈ろう。むしろ複数のメビウスと戦うんじゃねえか。うん、装備と食料の確認をしたら出発しよう。うわー強そう。こんな形で貴様と再会するとはな。皮肉なものだ。これもエニシ。俺はそう理解している。エニシ、貴様らしい物言いだな。意味は確か運命。お主たちの言葉にすればな。運命か。日時計パワー結構溜まってんね。この任を受けた。最高か。知っていたのか。風の噂でコロニーの接収後
席を問われ幽閉されたと聞いた。当然の結果だ。いっそあの場で切ればよかったか。それはこの命果てる時に決めることだ。今は感謝している。こうして鉄巨神を与えられた今、機会はあるからな。機会か。鉄巨神、これを私に。ええー、そう、あなたに合わせてわざわざ剣道したものよ。ほう、あちらの鉄巨神と一緒にね。乗っても制御効かねえんじゃねえかなって思っちまうな。存分に使いなさいな、その命果てるまでね。よく気がついたわね。さすが白金のエセといったところかしら。あれは特別で、あなたとサムナビの命と連動しているの。ほう、二人の命がたければたけるほど、その力は何倍にもなる。どう、素晴らしいでしょ。命の取り合いから解放されたとしても、あなたたちの命はオリジンへとつながっている。超絶趣味の悪い人質状態でもあるな、これ。主人公たちはこれを切ったらエセルたちを抹殺してしまうわけか。繋がってるんだったら。ウロボロス、映像で見せられたが、あの者たちは何だ。ケベスとアグヌスの兵たちのように見えたが、あれは人なの。希望。ほう、希望。理想、宿願、承継。そう、憧れのようなものさ。憧れ、お主にとってのか。私たちにとってのだ。そうか、ならば道は一つだな。ああ、一つだ。なんというか、どこまでもこの人たちは制限かけられてる状態だもんな。逆に何も見えなくね、これ。ケベスのキャッスル、まだ少しかかりそうだね。今日はここで休んで、明日の早朝立とう。休むぜ。ハイパー腹筋タイム。というか珍しいな、この組み合わせ。こんな場所なのに水が出ていて。無言。大丈夫か。うん、手滑っちゃった。洗い直さないとね。うん、感覚落ちてるのかな。明日はいよいよキャッスルのエリアへと入る。万全の状態で向かいたい。装備の点検全員分しとかないか。いいよね、君は時間たくさんあって。あ、こうして自分がしたいことしてると、体験の大地どんどん遠くなる。ミオ、何やってるんだろう私。まだ二月も残ってるだろう。この剣を片付ければコロニーの安全も確保される。もしかしたらキャッスルだって味方につけられるかもしれない。
体験の大地だってきっと行きやすく。まだそうなの、私にとってはもうってキャッスル同意してくれたじゃないか。それはそうだけどさ、ノア君、確かに急な話だったからな。焦るのも仕方ない。とりあえず一晩ゆっくり休んで気持ち切り替えて。焦っちゃダメなの？とりあえずって何？今日休んで明日休んで、そうしているうちに来るのよ、その時が。それはわかるよ、けどさ。分かってない、全然。なんだよ。ノアってさ、完璧な人？あ、完璧なわけないだろ。いたって普通の人間だよ。でしょ？ミオちゃんだって同じ。普通なんだよ。本当はすっごく怖い。それでいいんだって。背中を押してほしいんだよ、ノアに。初めて見たあんなミオちゃん、ノアには言うんだね。ミオの本心なら分かってるよ。違う違う、本心なんかじゃないよ、あれ愚痴だよ。愚痴？ちょっと羨ましい。え？送り人のくせにそういうとこ鈍いよね。くせにって、後でちゃんと謝っておくんだぞ。そうだぞ、何気にめちゃくちゃ空気読んでなかったぞ。約束。ああ。なんかああいうのめんどくさそうだな。ああだが少し何よ。いや、なんでもない。どうあれ、僕たちがやることに変わりはないだな。とっとと片付けて目指そうぜシティ。ああ、ミオのためにも急がないとな。初めてお前さんと意見があったな。そうか。へい。なんだそれは。こういう時やるもんだろ。僕はそういうことはやらない趣味だ。んだよ、つまんねえな。さあ、時間がないぞ。